番線ご注意ください。堀勢快速富士山号新宿行きの到着です。黄色線の内側まで下がってください。手前の4両1号車から4号車が自由席車両です。お手持ちの乗車券定期券でご乗車になれます。次の停車駅は新宿でございます。ありがとうございました。あと3分ほどで終点新宿です。到着ホームは11番線。ご乗車ありがとうございました。近いんですけど、ね、安定だわ。ご乗車ありがとうございました。終点の新宿に到着です。12番線から高尾駅発車いたします。12番線ドアが閉まります。ご注意ください。高尾駅発車です。ドアが閉まります。はい。市川行きが参ります。11番線回送です。お恐れ入ります。はい、危険です。黙ってください。